私は子供だったんですけど、ものすごくショックを受けました。あの彼の傷だとか首だとか見てしまって、あの影響を受けて父の友達もその日同じ死に方で死にました。あの他の国では芸術家っていうのは何をしてもおかしくないというふうに思われることが多いんですけれど、なぜか日本においては作家というのは誰よりも良識的で誰よりも、社会的であるというか、そういうこうレッテルが貼られてるんです。だからきっと三島由紀夫のような人があのような死に方をしたということが、もう日本人にとってものすごく心に傷を負わせたんだと思うんです。けど彼はあの戯曲というか舞台のための戯曲をたくさん書いているので、あの今では若い人たちが彼の死に方をあまり気にしないで、戯曲を楽しんでいるのを見て、それはとてもいいことだなと思います。